美しいお肌、健康な体は腸から始まります。こんにちは。こんにちは、井上です。広島です。小島さん、はい、僕たちの施術の中で骨盤と内臓を整えるじゃないですか。はい。なんで腸を揉むんですかって言われるんです。で、いつもお客さんに言うのは、腸を整えないと健康で美しい体は手に入りませんよっていうふうにお伝えするんだけど、それがね、なんでっていう感じな方もいらっしゃるんですよ。なるほど。なので今日はね、それについて詳しく話す動画をお届けしたいんですよ。わかりました。はい、なんでお願いします。腸っていうのが、じゃあそもそもどういう働きをしてるのかっていうところだと思うんですけど、食べたものを消化吸収する器官ではあるんですけど、それだけではなくって、他の臓器の働きとかっていうのもこの腸が中心になって、こう指令を出して動かしてるっていうところがあるんですよね。はい。意外と体に対しては脳みそが指令を出してるんじゃないかっていうふうに思ってる方が多いと思うんだけど、はい、そうですね、実は腸だよっていうね。そうなんですよ。ところですよね。脳っていうのは体全体の司令塔になっているもので、はい、腸っていうのはその中でも臓器の司令塔になっているっていうようなイメージですね。なるほど。別名第二の脳っていうふうに腸は言われてるんですよ。なるほど。さらに脳と腸っていうのは迷走神経っていうもので直接つながってるんですね、うん、なのでお互いでこう連絡を取り合うっていうコミュニケーションを常にこう取ってるわけです、うん、腸の状態によって脳からの命令の内容が決まって、それが体のいろんなところに影響を及ぼしていくんですよね。なるほど。例えば心臓であれば腸内環境が悪かったりすると血圧を上げたりとか下げたりとか、血流のコントロールをするっていう風になっていたりとか、肺であれば腸内環境が悪い場合、呼吸を浅く早くしたりとかすることによって腸の前導運動をサポートするような働きもあって、はい、この本当に腸を中心にしていろんな臓器っていうのがバランスを取りながら、うん、なのである意味このバランサーの役割っていうのも腸が果たしているっていうところがありますね。こうした脳と腸が直接つながって体の中のいろんな神経とつながりを持っている、うん、こういったことを脳腸相関っていうふうに呼びます。あと他にもですね、腸に入ってくるものって食べ物以外にもあって、細菌とかウイルス、こういったものも腸の中に入ってくる。細胞とかウイルスとかっていうのを退治してくれる免疫細胞って言われてるもの、これの約6割って実は腸に存在してるんですよ、うんうん、要はこう体の玄関口が腸になってくるんですよね、うん、なのでその玄関口に最もこう免疫細胞っていうのを多く配置して、体にウイルスとかが回らないようにするっていうところもあって、この腸っていうのには免疫細胞が非常に多くあるというところです。なるほど。あとはですね、これもすごい大事なやつなんですけど、セロトニンっていう通称幸せホルモンと呼ばれている精神の安定を測ったりとか、うん、あとは人間の幸福度、幸福感っていうのはこのセロトニンの量によって決まるって言われてるんですけど、うん、このセロトニンの9割が実は腸で作られるので、腸が健康であればあるほど幸福感も高まってくるし、気持ちも前向きになっていくし、精神もすごく安定するようになってくる、うん、っていう風になってます。これちなみにね、数週間前の話なんですけど、めちゃめちゃストレスがかかることがあったんですよ。痛いわけ、おなかが、はい、もうもはや多分腸で炎症が起きてるんじゃないかぐらいな感じ。その後もう眠れなくなるほど気持ちも病み出して本当に大変だったんだけど、はい、そこから1日半何も食べないで水だけ飲んでっていう生活をしたんですよ。1日半で本当さっぱり、その心の闇もなくなって、お腹も痛くなくなって、要は精神的に嫌なことがあった時ってよく お腹に来るって言うじゃないですか。そうですね。腸に来て、はい、で脳みそは嘘をつけるんだけど、腸は嘘をつけないわけ、はい、こっちではストレスを感じないようにしてんだけど、はい、もうこっちだけすごい辛いわけ、はい、だからこれを直さないと俺多分この闇は解けないなと思って、はい、その空腹にして腸を休ませたらすごいスッキリしてよかったんだけど、要は嫌なことがあったからセロトニンがいっぱい埋めなくなっちゃって、すごいこう腸に負担をかけたなっていう罪悪感があって休ませたんだよね。なるほど、はい、どうもセロトニンのおかげで元気になって、そうそうそう、うん、気持ち的な部分とか精神的な部分でやっぱすごい腸って大事ですよ。そうだよね、腸に負担をかけないように生きないとって思った。しかもやっぱ腸内環境が悪い時って一番最初に出てくるのって脳腸相関の関係もあって、うん、顔肌に出るんですよ、うんうんうん、なので腸が荒れてる時、まあ、環境が悪い時っていうのはやっぱり肌荒れもすごく出てくる。
なのでやっぱこう体の健康と美容とあと心の健康ですよ、うん、っていう全てにこの腸っていうものが関わってきてるっていうぐらいものすごい大事な臓器ですよね。そうですよね、はい、今度はじゃあどうやったらその腸の健康が作られていくのか、はい、そして保っていけるのかっていうところだと思うんですよ、気になるのは、はい、まず健康的な腸を育てるっていうイメージを持っててほしいんですけど、はい、この健康的な腸を育てるためには4つのこう食品っていうのがすごく注目されていて、うん、はい、まずその一つが発酵食品、うん、これが善玉菌の餌になってくれるものになるので、簡単にこう腸内細菌の話もしておくと、お腹の中っていうのは善玉菌と悪玉菌ともう一つ日和見菌っていう3つの細菌がいて、この善玉菌と日和見菌のバランスが2対1であるっていうのが理想的です。でこの日和見菌っていうのは善玉菌にも悪玉菌にもどっちもなれるっていう、なので善玉菌が多い時には善玉菌に加勢して、うん、悪玉菌が多い時は悪玉菌に加勢するようになってるので、善玉菌の量を増やしてあげるっていうことがすごく大事になってくるんですけど、その上でまず発酵食品っていうものが善玉菌の餌になってくる、食品になってくるので、うん、いわゆる納豆とかキムチ、チーズ、そういった発酵食品っていうのを意識的に取ってあげると、まず健康的な腸に一歩近づいていけるものになってきます。2つ目がですね、水溶性食物繊維って呼ばれてるものです。この水溶性食物繊維の代表としてブロッコリーが今すごく注目をされていて、ブロッコリーの中にあるスルフォラファンっていう成分がですね、大腸の中の炎症も抑えてくれる効果があるし、プラス水溶性食物繊維になってくるので、うん、これも善玉菌の餌になっている。なので腸の環境をものすごく良くしてくれる食品になるので、うん、ブロッコリーは非常におすすめかなと思います、はい、あとは善玉菌が水溶性食物繊維をこう食べて分解をした時に、うん、短鎖脂肪酸って呼ばれるものを生み出すんですけど、うん、これが脂肪燃焼に非常に効果があるっていうふうに今これ結構注目を受けているので、うん、ダイエットにも効果があるっていうところなので、はい、よりこう水溶性食物繊維っていうのも取ってあげると、腸内環境が良くなるだけじゃなくって脂肪分解してだんだんこうスリムになっていくし、体重も落ちていくっていう効果も期待できるかなと思います。そして3つ目、オリゴ糖です、うん、善玉菌の餌になるもの、さっき2つ紹介してるんですけど、はい、オリゴ糖は唯一悪玉菌の餌にはならず善玉菌のみの餌になるものになってくるので、うん、特にオリゴ糖をたくさん取ってあげた方が善玉菌の数を効率的に増やすことができるので、普段こう料理される方とかは、普通のこう砂糖とかそういったものを使うんじゃなくってオリゴ糖を使ってあげた方がよりお腹のためにはいいのかな。4つ目、 EPA と DHA、うん、要はあの魚の油だったりとか、はい、エゴマ油って言われてるものですね、うん、この2つも腸の炎症を抑えるっていう働きがあるのと、あとはですねこの油になってくるので中でこう潤滑油の働きをしてくるので滞留便を押し流しやすくなるんですよ。なるほど。なのでこう便がなくなればその分よりきれいにお腹の中っていうのはなっていくので、うん、EPA と DHA っていうのも意識して取ってあげるとすごくいいかなと。なるほど、はい、ちなみに今はまあ栄養どういう食事がいいかっていうのを紹介したじゃないですか、はい、ここ生活習慣とかもあるんですかね。生活習慣もあります、はい、まず一つ目は空腹を作ること、うん、これがものすごくやっぱ大事ですね。これもうやばいね、3週連続で言ってるねそうです腸をやっぱ休憩させる時間をとにかく作るっていう、うん、働きすぎて疲れ切っちゃうと働けなくなってくるので必ず休息時間をちゃんと作ってあげる、うん、そして2つ目がですね、睡眠を改善する、はい、ではこうたくさん寝ましょうっていうところですね、うん、これちなみにさ睡眠はさ、はい、分かってるじゃんみんな、はい、寝りゃいいんでしょって、はい、でもさみんな早く寝ようとすることをさ、はい、なんだかんだしないじゃん。そうですね。だから普段より例えば30分早く寝ようとか、はい、1時間早く寝ようっていうのを意識すればさ少しはちょっとそういう気持ちになれるじゃない、はい、そうですね。そういう時間を作ってあげるって大事だよね。確かに、うん、3つ目がですねトイレの習慣なんですけど、うん、トイレに行きたくならないから行かないんですって人結構多いじゃないですか。いやそうですね。トイレに行きたくなくても5分ぐらいトイレにこもってほしいんですよ、うんうん、そうすると脳がだんだんそれを覚えてきて、うん、あ今トイレにいるんだなって認識を始めて、うん、そこから脳腸相関につながってるんで、うん、腸にちゃんとほら出さなきゃダメだよっていう指令をどんどん出すようになってくるんで、
そうするとだんだんとこうもともと出なかったのがだんだん出るようになってきたりとか、メインがちゃんと催すようになってきたりとかするので、このトイレに行く習慣、あとはちょっとトイレにこもる習慣をそれぞれ作ってあげるっていうのが大事ですね。はい、4つ目がですね、揺らぎを作る。揺らぎってこう何のことかっていうと、簡単に言うと人工物じゃなくて自然のものに触れる。例えば風を浴びるとか、日光が当たるとか、土の匂いがなんかこう香る、なんかこう森の中歩く、海に行くとか。あ、そうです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 。カブトムシを捕まえるからね。そうですね、人間って人工物に囲まれてるだけで実は相当なストレスを受けてる。めちゃめちゃわかるそれ。1日1回ぐらいこう10分とか5分とかでもいいから外に出て散歩したりとかっていう風にして、自然を感じることによってその瞬間でストレスとかっていうのも緩和されていくっていうのが大事ですね。まあ、なかなか外行けないよっていう人は最低でもこう換気をするようにするとこう自然な風は入ってくるんで、観葉植物をいっぱい置くのもいいんじゃないですか。ありです ね。そして最後5つ目、スクワットをする。このスクワットをすることによってこう上下に動くじゃないですか。はい、この時の振動であったりとか衝撃っていうのが腸に結構いい刺激になるんですよ。そうですよね。はい、そうすると前導運動が高まって、この便をこう排出するための動きが高まっていくと。まあ、無理のない範囲、1日10回とか15回を1セットにして1セット2セットぐらいやるとかっていうふうに決めて、無理のない範囲でスクワットをやってあげることもすごく腸内環境を整える習慣の一個になるかな。思います。やっぱ僕今も41で年齢がね、30代後半あたりから老けてきたし、もう太ってもきたし、不調を感じるようになったし、どんどんこうガタが来たんですけど、この腸を健康にするっていうものを意識しだしてから、肌の調子もいいし、痩せやすい体質になってきたし、体の悩みとかもなくなってきて、若返ったんじゃないかと思うだよね。昔とどう比べて、正直今の方が正直若い。あの当時やばくなかった、今に比べて。そうですね。そうだから結構腸はすごく重要だ。一番いろんな動画を紹介してるけど、多分僕が一番心がけたのは腸活だと思うんだよね。はい、なのでね、ぜひ皆さんも腸活はね、当たり前に意識した方がいいレベルなんじゃないかなと。確かにそうですね。そう、これはもうなんかよしやろうとかトレーニングしようとか、いちいち気合い入れないで、日常生活をそっちに変換、変えるだけで変えられるものなので、そうですね、これをやれば健康で綺麗な体を手に入れられると思うので、はい、ぜひやってもらいたいですね。はい、そうですね、はい、このように楽ナス TV では今より OK でいたい、いつまでも若々しくいたい、そんな方々が増えてほしいと思う動画をお届けしているので、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。それでは本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。なんとなく不調を感じてるあなたね。やばいです、キラハンガー。俺がやったペットボトルのやつ、はい、ちょっと実際疲れるかちょっと1分くらいやってみて。2、1、はい、 OK です。うわうわくっそ。もしもし、タコちゃん。はい。めっちゃ綺麗に塗ってますよね。だから化粧水塗って、30秒経ったら膝を今度は側に倒して、はい、楽しみにしてください。ああ、どうした。